笠岡市の漁師、武田光平さんです。漁師として10年目、今年も桜鯛のシーズンがやってきました。漁港から10分、網が仕掛けられている場所に到着。本当僕らもわからないんで、上げてみないと。おらんかもしれんし、大量かもしれんし。ちょっと上げてみます。潮が止まる時間を狙って網を引き上げると、ご覧ください、たった今色鮮やかな桜鯛が水揚げされました。ピンクの体をくねくねさせています。水揚げ量は上々です。桜鯛はこの時期に取れる真鯛の通称で、脂が乗り表面がほんのりとピンクに色づくことからそう呼ばれています。一番いい鯛っていうのがこういう形をした鯛です。栄養が蓄えてて、もうこの魚体自体が頭から尻尾にかけて丸くなってる。笠岡市沖ではここ数年海水の温度が上昇し、水中のプランクトンが増えたことで、桜鯛の漁獲量は年々増加傾向です。今年は1日に平均で300キロ前後が水揚げされ、多い時には1トン近くが上がる日もあるということです。おすすめの調理方法を聞いてみると、塩焼き、煮付け、刺身、しゃぶしゃぶ、何でもいけます。採れたての桜鯛、早速いただきます。もちもちしていてさっぱりとした味わいです。すごく美味しいです。漁師からすると海のキングです。一人でも多くの方に、この時期の鯛を一度手に取って味わってもらいたいです。